というと、さっき多分ユーリがツイートしてたと思うけど、ユーリの写真で写ってた私は I love 嗅覚っていうI love 嗅覚っていうの王冠の紙で飲んのがの牛の花の紙で、イオリがなんだっけ、なんか目だった、アイマスクみたいな紙をねいただきました。で、写真を撮ってくださいと、ぜひ写真撮ってあげてくださいってね、店員さんにすごいいい笑顔で言われたので撮って載せました。みんな SSA に行ってる方が多いね。お疲れ様です。私も行きたかった。そう、せっかく埼玉スーパーアリーナだったから行きたかったです。発表された時もいいなって思いながら見てました。叙々苑じゃないんだ。叙々苑じゃないよ。今行きたいランキング1位が焼肉とかあんまり行ったことないからなんか緊張した。鶏肉が好き。鶏肉も食べた。今日初めてラム肉を食べました。なんか指原さんがラム肉はカロリーが少ないみたいな、油があんまりないからいいよってよく言ってるじゃないですか。でそれでのんのと2人でラム肉ちょっと行ってみるって言って食べました。でも結構全然いける口でした。いけますね。うん。と、そう、あれが景品、そう、あれが景品なんだよ。外れじゃないよ。3等だよ。でもさ、4等とかあるのかな。4等なんだと思う。もしあるんだったら、絶対3等までしかないと思うけど。ちゃんとスクラッチにね、スクラッチカードに外れなしって書いてあったんですよ。おかしいですよね、なんか。うん、花って、大葉花ちゃんだよ。何食べたの？めっちゃ食べた。台湾夜ギクシャク麺。そう昨日ね、ツイッターに載せた乃木坂46さんの3期生の舞台、今今週来週ぐらいからかな、始まる。乃木坂さんの3期生さんの舞台、星の王女様の舞台稽古をね、見に行かせていただきましてですね、なんで私だけがそこに行かせていただいたのかと言いますと、お友達というかお知り合いですね、お知り合いがスイングガールとして出てて、森崎里奈ちゃんっていう子なんですけど、その子が出てたので、スタッフさんが会いに行かないって連絡が来たので、あ、行きますって行きますって言って、で行かせていただきました。そうなんです、ありがたいですね。行かせていただきました。写真もいいよって言われたので撮らせていただきました。うん、でもなんか初めてその舞台稽古の稽古中にお邪魔させていただくことってなかなかないじゃないですか。その舞台は見ることはさ、何回かもあるんですけど、稽古中を見ることってなかなかないから、自分たちも舞台やったの、この間の獣フレンズが初めてだったから、他の方の稽古ってなかなかわからないじゃないですか。それで見た、初めて行かせていただいて、でなんか自分たちのやってた稽古とはなんかまた違った稽古のやり方で、すごいいろんなやり方があるんだなって思って、すごく勉強になりました。で、そう、葉月さんがめちゃめちゃ目輝かせて、見に
この私の方にね来てくださって、イコールラブさんのって言ってくださって、で私なんかでも喜んでくれるんだって思ってちょっと嬉しかったです。で写真も撮らせていただいてありがたいですね。ありがたい、ありがたいです。それその乃木坂さんの稽古を見に行った後にいおりちゃんの鈴木美もそのね流れで見に行かせていただきましてですね、3時間以上のその新作今期の来期今期かも4月入るもんね、今期の新作アニメの PV プロモーション映像を一気に続けてみるっていう企画だったんですけど、でそれのね特別 MC をいおりちゃんがねやるということで、それで私も見学していいんですかって言ったら、あいいよって言われたので、あ行きますって言って行きました。おしり探偵、おしり探偵めっちゃ気にならない、だって E テレでやるんだよ、 NHK の E テレめちゃめちゃ気になるのでちょっとチェックしてみたいと思います。しかも E テレだとさ絶対なんか長くやりそうじゃない、めちゃめちゃ長寿番組になったらいいですよね。めちゃめちゃこないだ朝起きたらね、この間朝起きたらめちゃめちゃ喉が負傷して知らない人になってた。めちゃめちゃなんかもう喉がやばかった。なんか昨日から鼻水がねめちゃめちゃ出るように、昨日ぐらいから出るようになってしまって、花粉症じゃないってね今まで言ってたんですけど、いやもしかしたら昨日から花粉症にかかってしまったのかもしれないっていうちょっと恐怖感に襲われてるんですけど、でもここで私がこの鼻から出てるものを花粉症って認めてしまったらそこで負けだなって思ってるので、私は認めずに生きていきたいと思います。でもめちゃめちゃ出る鼻がすごい出るからなかなか辛いものがありますね。フットワーク軽ちょっとフットワーク軽々マンでした昨日は。で昨日午前中にミコラブみんなでお仕事があったので、それでお昼頃に解散して、で一人で散歩してたんですよ一人でなんか東京都内をね散歩してて、桜とか見たり、まあ、その辺ブラブラ歩いてちょっと行きたかったサラダ屋さんが近くにあったので、そのサラダ屋さんまで30分ぐらいとことこ歩いて行って、でそのサラダ屋さんでサラダを食べてる間にの連絡が来たので、あ行きますって言って行きました。前から花ちゃんは花粉症だと思ってた、嘘花粉症じゃないよこのタイミングで花粉症になるの、もうなんか花粉症の人もなんか花粉薬飲んで治ってきたみたいなねよく聞くけど、花粉症じゃなくても日によっては少しくらい、じゃ花粉症じゃないね、多分花粉症じゃないってことにしときましょう、そういうことにしときましょう、花ちゃんだけに花粉症じゃない。のんのが今日のご飯のいおり動画ツイートしたよ。もぐもぐしてるやつかな。もぐもぐしてるぽいね。そんな感じするね。とでもなんかのんのがずっと。よりって言ってるから、なんかしばらくねなんかもう1週間ぐらい経ったから、慣れては来ないけど若干慣れた
どっち どっち、でも、慣れないけど慣れた。花粉症になったと諦めたら試合終了。諦めない、諦めない心。花粉症認めないタイプ、横山由依さんも。じゃそうしよう、私もそのタイプになるね。前髪が短くなってきた。いや、鼻がね、あ、タワーが誰だろう、私のところに見えない、誰だ、タワー、あ、本当だ、ありがとうございます。ゆうたん、なんとゆうたんが、なんと、ありがとうございます。ありがとうございます。感謝。シェイシェイ。シェイシェイ。本当に最近ずっといろんな人にシェイシェイって言いそうになる。シェイシェイ。なんか台湾でずっとタクシー、黄色のね、イエロータクシーをね、乗っていて、そのタクシーの運転手の方に、ずっとシェイシェイって言っていたので、なんか日本のね、その乗り物の方とかにも、せいせいって 言いそうになっちゃう、言いそうになっちゃうんですよね。はなちゃん、なんであんなに面白い文章を書けるの？わからない。わ からない、わからないです。ありが竹脇翔子、ありが竹脇翔子です。国際派、国際派。言いそうになるじゃなくて言ってる、確かに言ってる。にーってつけるといいらしい。なんだろう、うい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 さん、ういさんみたい、ういさん。 で、この間飲んのがいおりに、なんだっけ、カロリーメイトの話のツイートの、カロリーメイトのツイートいおりがした時の飲んののリプライに、なんか最後の方に「大ういって書いてあって、「大ういってめっちゃ言いにくくないか」って思って、「いや、大好き」って言うんだったら「うい」じゃなくて「好き」って言った方が言いやすいんじゃないでしょうかって思ったんです。どうでしょうか。 うい大うい大好き。よりにカロリーメイトで消しちゃった油で染みた、カロリーメイトの油で染みた紙を見せていただきました。 大ういうい大ういうい大うい、イエスは求めてない。あ、なるほどね。 はなちゃん、ありがとうございます。初見です、ありがとうございます。かゆい、そわ、くも言いにくいよ。そわわく、そわわく、そわそわ、わくわく。今日画質いいね、ほんと？二人だけの隠語だからそこは譲れないね。隠語ってもうみんな知ってるから隠れてないやん。乃木坂3期生さん、どうだった？めちゃめちゃ綺麗、お綺麗ですね。でもそんなにお話はできなかったんですけど、その稽古風景をね、見せていただいたので、もう本番が楽しみでしょうがないです。楽しみ、どうなるのかがすごく楽しみです。いやー、期待、期待、期待な。明日から大学生です。そうですね、そうだよね。4月1日から新しい生活が、新生活が始まる。皆さん、なんだろう、気負わず自分のやりたいことをやってください。強くいきましょう。 新生活だとなんか新しいことしようとか思ったりするけど、新しいことも大事だし、なんだろう、変わらない部分も大事だし、進む部分も大事だなってすごく思うので、皆さん一緒に
頑張りましょう。強く生きような。強く生きる。強く生きるがもっと。うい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 。と目に吸い込まれそうな画質。画質がいいってことなのかな。ブログのコメントが単調になってきたのが悩みです。いや全然全然ありがたいです。めちゃめちゃ嬉しいですよ。コメントくださるの本当にありがたいです。こないだねブログのコメントでめちゃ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 面白いコメント、面白いっていうかなんか深い深いっていうかなんか面白いコメントがあって、それが何だっけ、なんかピンクエンジェルのね、あのサムネ一番上に載せた記事に、ピンクエンジェルは言わずとも可愛いですよねみたいな、可愛いですよねってきて、で多分その方は多分アンナちゃん推しなのかな、アンナちゃん推しの方で、でなんか山本アンナさんのことがなんか顔が気にならなくなりましたってコメントが来て、なんだなんだって思って読み続けたら、でなんかアンナちゃん、なんか人は本当に好きになると顔ではなく中身がすごく大事で、中身にしか何、中身をすごく見るようになるんですみたいなね、すごい熱いコメントがブログに来たのでスクショして、なんかすごい深いなって思ったのでスクショしてちょっと保存してあります。ちょっと何言ってるか分かんないな、多分ちょっと伝わってるか分かんないけど、深いコメントが来たんです。そう、明日松本梨香さんのまんまるプロジェクト横浜でねあるので、当日券もねまだこれ、当日券も少しだけ余っているので、ぜひ皆さん明日遊びに来れる方はぜひ一緒に楽しみましょう。振り袖ね、振り袖着るので、私は何色着ると思いますか。髪型どうしようかなって思って、多分ねどうしようかな、悩みます。ちょっと後で調べてみよう。振り袖に似合う髪型。と深くなりてえ。深くなろう、一緒に深くなろう。何時の回と、アバタもエクボ人間、そう人間性が大事みたいな人間性が大事ですよみたいな感じのねコメントが来たんです。なんか最初はねんって思ったんですよ、んって思って、でスライドしていくごとにうーんってなったんです。とそこまで読んでもらえる声かけられて、読んでるよ、めちゃめちゃ読んでるからね。髪型まとめ髪の予定である、まとめ髪ですと。三つ編みしてたのが好きすぎて携帯の髪型にしてる、髪型じゃない壁紙にしてる。ありがとうございます、嬉しい。あやさんと何話したえでも本番見に来れるのみたいな感じの、そんな話をしました。でジンコさんがめちゃめちゃジンコさんでジンコさんだってなりました。ジンコさんでした。獣フレンズのアンサンブルのお方がその乃木坂さんの方のねスイングガールとして出ていらっしゃるので、その辺のつながりもあったのですごい嬉しかったです。そうネルケの方がスタッフさんでいらっしゃったので、すごい顔おなじみのお方がね何人か
いらっしゃったので嬉しかったです。やっぱなんか知らないところに行った時の知ってる人がいるかいないかってすごい違うなって思います。なんか初めて訪れたところでなんか孤独を感じるのと、その初めて訪れたところで知ってる人が一人でもいる時のなんだろう感覚って違うから、すごい安心感が違うなって、やっぱ人とのつながりって大事だなって昨日言って思いました。明日アンニャの配信でイコラブテストがあるけど受けます？10時からイコラブ検定でしょ、受けてみようかな。ちょっと自信ないかも自信ないかもしれない。どうしよう、参加してさ一問も答えられなかったらどうしよう。ちょっと気まずい。なんかファンの人の方がさ意外と覚えてるんですよね、こういうのって覚えてるからさ、なんか覚えてなくてごめんなさいってなったらどうしよう。ごめんなさい、謝っとこう。大根はどうなった？あ、大根ね、まだ作ってないんですよ。そう、生姜だけ買ってきて、大根が冷蔵庫の中に入ってたんですけどいつの間にか消えてたので、ちょっと買いに行かないといけない大根を。編み込みカチューシャ、コメントいつも適当ですみません。そんなことないです、俺のコメント深すぎてわからない。逆にコメント考えすぎてなかなかコメントできない。考えすぎなくていいんですよ、コメントはね考えないでいいんですよ。そんな考えすぎず、もうなんか絵文字だけでもいいんですよ。通信制限来てて全く音声も聞こえない。コメントはできるんですね、ありがとう。タナちゃんのほっぺ好き。この間指原さんとご飯に行った時になんか自分のコンプレックスをね指原さんに話して、私頬肉が人より高いことが悩みなんですみたいなすごいどうでもいい悩みを指原さんに言ったら、え、わかるって指原さんも言ってくださって、でもそういうのってファンの人好きって人いるでしょって言われて、あ、いますって言ったら、じゃ大事にしていこうって言われたので大事にしていきます。よいしょ。明日はエイプリルフール。え、騙すネタないよ、騙すネタはないよ、そんなネタの宝庫じゃないからね。満点だったらイコラブに入れるみたいよ。本当？え、どうしよう、満点じゃなかったらさイコラブからさ抜けなきゃいけないみたいなのとかないですよね。ちょっと困りますね、それはやめてください。アカデミーメンバーシップちょっと困ります、嫌です。いや、嫌ですね。言わなくていいけどフルグラに心当たりある、言わなくていいけどってどういうこと？フルーツグラノーラってこと？心当たりないです。大根生姜のダーメン見つけてすぐ買った、正解。そう、その大根生姜のダーメンだよ。今日お花見行ってきたよ、ね、お花桜散ってる、散り始めて悲しい、お花見できずに今年の春終わりそうで悲しい。と7月止まる、あと 20%、 充電の話です。とよいしょ、今夜桜の下でコメントしてます、ロマンチック。すごいロマンチック。うちの近くは桃が咲き始めて綺麗、いいね、桃はいいですね。とこんばんは、あとでブログ読むの楽しみに読んでくれるの嬉しいわ、感謝、ありがたきは希少子。と
よいしょ、法に子を大事にしていこう協会思ってる顔にデコボコが少ないのが悩みです。反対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 です。一番ほっぺが好き。鼻がムズムズする。身近に指原さんがいるって改めてすごい環境ね。本当に明日会いに行きます。ありがとう。ビヨーンほっぺ好き。だいたいネタ以外は OK そうですね。で、冗談が効かない冗談はダメなの。あの不幸になる冗談はね、一番ダメだと思うんです。ハッピーなハッピージョークなら OK なんですよ、きっと。私エイプリルフールの日じゃないけど、なんか中学生の時になんか学校の友達が転校するっていう嘘をつかれたことがあって、それでめちゃめちゃ号泣したんですけど、なんか1週間後ぐらいに嘘だよって言われて、ええってなった思い出があります。なんでいつも充電ないの。充電がないフレンズなんだよ。これから朝まで飲み会からのイコールラブライブ、お疲れ様ですあ、花粉症なのかな私も。なんでですかね。ブログコメントしてみようかな。ぜひぜひしてみてください。ハーマルとかでもいいよ。ハナちゃん見てたら心が洗われます。あら、私がちょっと靴下手洗いするね。今日は花粉すごい。花粉すごいんだ。深みがある。深みありますか。顔の凹凸がすごい顔の凹凸がすごいフレンズ。そう、1週間も引っ張られたの。そう、ちょっとやるよね。1週間も寝かせるんですよしかもなんか2人ぐらいで騙されて、なんか私となんか5人ぐらい部活の友達だったんですけど、なんかその同級生が13人ぐらいいたんですよ、その部活動の中に。で13人いて、でその中のなんか5人ぐらいで話してて、でなんか1人がなんか転校するって言って、でそのついてる2人がそうなんだよって、なんか知ってんの知ってるのね。で私となんかそのもう1人の友達がえってなってで泣くみたいなでも嘘だった。でもなんかよくわからない嘘だった。何だったんだろうあれ、わからないですねと、花丸コメント量、コメント量、コメント量去年もその転校の話、そうすぐ言うから同じ話月曜から夜更かしで松本梨香さん出てる、代々木アニメーション学院出てる。本当すごいすごいね。松本梨香さんの歌声聞くの楽しみ。明日めちゃめちゃ楽しみ。みんなも一緒に楽しみにしてよ、しましょう。私も楽しみ。スギ花粉は終わったけどヒノキ花粉が全盛期らしいよ。なんか違うのかな。いや、杉には対応しないけど、ヒノキには対応する花なのかもしれない。そういう花なんだよ。最近頭がすごく痛い。痛くない？痛くない。早く寝てね。早く寝てね。じゃあ明日なんかネタでも作ってこようかな。でもそんな思い浮かぶハッピーな頭になれるかな。ちょっとハッピーな頭脳になっていこうかな。なんだろう、面白い話ないな。面白い話、大腸通ります大腸通ります。幸せな嘘、でも幸せな嘘ついたら多分
すぐバレそうだから、バレなそうな幸せな嘘とか言っちゃうと思い浮かばなそう、何も思い浮かばないで終わりそう、鼻が出る大腸大腸通ります。の夜市、台湾の夜市で、の夜市ってすごい屋台がね、すごいダーって並んでるところなんですけど、でそこですごいね、結構いろんな人がいたので、でそれでちょっと結構なんか竹下通りみたいな竹下通り的な感じで、ちょっとイコラブちゃんメンバー多かったので、スタッフさんもいたので、結構道路がすごい立て込んでたんですよ。でそれの子にのトラックがペッペッペーって通ったので、それでハッて見たら、なんかスタッフさんが大腸通りますって言ってて、道開けてくださいって言ってたから、え何って思ったら、大腸っていう看板がツーって通過してったから、大腸大腸大腸通ったって思って、みんなで爆笑してました。私が喋るとすぐテンション下がっちゃうから、向いてないの、こういう爆笑話とか大腸通りますうん、不思議な話だね、ね、不思議な話でしょ。大腸美味しいの？美味しいの？どんな味するんだろう？気になる。じゃあ今日はこの辺で終わりにしようかな、終わりにしようと思います。明日は松本梨香さんのコンサートに参加させていただくということで、行ってきます。よしそれでは皆さんごきげんよう。明日はあれで、よいしょ、さあじゃあ順位を読ませていただきたいと思います。声が1位ゆうたん、2位あらさん、3位がガンちゃんさん、4位がたかやんさん、5位が秋男さん、6位が台湾のボーダーさん、7位がシルビーさん、8位がキム兄さん、9位がヤマさん、10位がレオサムさん、11位がマイクさん、12位がなんて読むんだっけ、ありがとうございます。13位がミサちゃん、ありがとうございます。それでは皆さん、おやすみなさいませ。ありがとうございました。おやすみなさい。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。皆さん早く寝てくださいね。おやすみなさい。おやすみなさい。バイバーイ。おやすみなさい。おやすみ。いやー、どうしようかな、髪型終わらない。ここの横の毛あった方がいいのかな、あった方がいいか分かんない、難しいね。着物の髪型。じゃけんじゃんけんぽいチョキ。お母さんに相談、そうしよう。ヘアメイクさんと相談、それだ。それが正解だ。よし。じゃあ、この辺で。さらばじゃ。終わらんのかーい。勝った。負けた。勝ったぜ。髪の毛のなんとか好き。なんだろう。花丸。今行き。
ありがとう。ハナンハンナンハンナンホイありがとうございました。また明日、バイバーイ。さらばじゃ、おやすみ。なんちゃおもろ、お面白、面白アバター、面白アバター、面白アバター。お疲れ様、花丸。お疲れ様、センキュー。ううハナンハンナンハンナンホイ。ジャパリマン、またね。ポナマル、語呂悪い、語呂悪い、語呂悪いのがつきもの。よし、おやすみなさい。じゃあ終わります。3、2、1、バイバイ。